残った旅の予算を全額カジノにぶち込みたいと思います。はい、皆さんこんにちは。みなです。中です。 NT ブログです。はい、ラスベガスです。おいで、今後ろに見えてるのはね、ニューヨークニューヨークっていうホテル、はい、まあ、ニューヨークをねコンセプトにしたホテルで、めちゃめちゃでかい。ラスベガスの歴史ってね、意外と浅くて、約70年ぐらい前に砂漠のど真ん中に初めてカジノが出来上がって、たった30年前メガカジノができて、その後30年間でこんなにたくさんのホテルカジノが出来上がってる。でね、めちゃめちゃでかいねホテルがいっぱいあって、世界のトップ50でかいホテルの中で20個以上はこのラスベガスにある。信じられないぐらいでかいホテル、日本では見たことないレベルのでかさ。7000個の部屋みたいな。で、さっき面白い話を聞いたのは、このラスベガスの中にあるベネチアンっていうホテル、2016年ぐらいまで世界一の部屋数を誇るホテルだったんだけど、その後シンガポールにできた巨大ホテルに部屋数が抜かれちゃって、そしたらそのベネチアンっていうホテル増設中で300個ぐらいの部屋を増やして、また世界一を取りに行ってる。ちなみにね、ラスベガスのこのストリップエリア、一応ねレジデンスのビルもあって、今後ろに見えてるこの黄色っぽいやつ、これがまあ唯一レジデンスのビル。これ以外は基本的に全部ホテルだけど、一応なんか一番上のフロアとかは、まあ、レジデンスのところもあるけど、これは住みたければ一番安いところでも2,500ドル1ヶ月。だから日本円で26万とか7万とか、それぐらいでまあここのレジデンスにね住めます。もしねラスベガスのど真ん中に住みたいっていう人は検討してみてください。モノレール走ってる、あっちに。あ、すごい。ラスベガスは地下鉄とかはないけど、モノレールとバスで一応街の中は、ね、移動できます。お、これ有名なやつだ、見て。シャンパン自販機、フロントでゴールドコインをもらって、それでここでシャンパン、萌えのシャンパンを買えるっていう。あったんだ、噂で聞いたことあるけど、シャンパン自販機ラスベガス、さすが。ホテルですか？分からん、ハリーホテルじゃない？ハリーホテルじゃない？ハリーホテル。はい、ちょっと今ね場所移動してきて、後ろに見えてるのがハリスホテルって言って、ここにねエッフェル塔のレプリカが立ってます。でね、ちょっとこっち見るとね、ベラージオ、まあハリウッド映画とかでもねめちゃめちゃ有名で、まあだからストリップエリアの中心みたいなところなんだけど、でも実はねラスベガスのストリップエリアの最もステータスが高いホテルってパリスでもないしベラージオでもないんだよね。実はね MGM のスイートでめちゃめちゃステータスが高いところがあって、そこの宿泊代一泊なんとゼロ円でございます。すごくない？ただね、そこの MGM のスイートに泊まるためにはインビテーションが必要で、そのインビテーションをもらうにはカジノでハーフミリオン5000万円以上のカジノで遊んだ人はインビテーションが届いて MGM のスイートに泊まれるっていう素晴らしいところがあるんだよね。で、一番多いお客さん何人だと思います？何でしょう？中国人です。中国人がこのラスベガスだとビッグカスタマーって言ってた。とりあえずね、ちょっとベラージオの中にもなんか面白いアトラクションあるらしいから、ちょっと行ってみます。ベラージオの中にいるけど日本に来たみたいなことになっちゃった。そう、なんかね今ね春、テーマが春らしくて、日本のお城とかがあって桜もあって、ベラージオの中はジャパニーズパラダイスみたいになってる。すごい。今ねシーザースパレスに入ってきたんだけど、螺旋階段式のエスカレーター、すごくない？初めて見たわ俺。すごない？あの後ろのさファウンテンとか、イタリアにいる。イタリア、コンセプトはねイタリア、すごいよね。でもなんかねお台場にあるヴィーナスフォートに似てるかな、まあ、規模は全く違うけど。そう、ここは歩いたらもう終わりが見つからない。すごすぎる。
でちょっとショーを見に行きます。今ねここでね1時間に1回か30分に1回か分かんないけどショーがやるからもうすぐ始まると思う。始まったよ。無料のショーどうだった？まあね無料のレベルですよ。はい、ちょっと今ねホテルに帰ってきたんだけど、今ねちょうど夕日が沈んで夜になり始めたからカジノに行きたいと思います。で僕らね一日の旅の予算っていうのを決めてて、そこで今日残った旅の予算を全額カジノにぶち込みたいと思います。ちなみに残った金額いくら？10ドルしか残ってない。ただその10ドルを全部カジノにぶっ込んでどうなるか。ちなみに僕らまだ夜ご飯食べてないから、この10ドルが全部スコッとなくなったら夜ご飯なしです。戦いが始まります。でカジノの中は取れないから、ちょっとどうなったかは後ほどお見せします。行ってきます。はい皆さん30分経ちました。どうなったと思いますか？ゼロ。すっからかんでございます。2つのマシンをプレイしたけど、ものの30分で全部散りました。ということで僕ら今日夜飯なしです。あと早くお金がなくなるね。そう、めちゃめちゃ早かった。ボタン押したら何回も押すから、そうボタンを押すたびにお金がどんどんなくなる。もうお金もないんだけど、ラスベガスってね無料でも楽しめるんです。ギャンブルで負けた貧乏人のために用意されてるアトラクションがあるからね、行ってみたいと思います。はい、行きましょう。はい、ということでねラスベガスで一番有名なベラージオの噴水ショーを見に来ました。はい、ちなみに8時から15分おきにあるから、何回も見てもいいぐらい。そうだね。疲れた。顔がでかい人は後ろに座って。そう。これぐらいでちょうどいいんじゃない？まあ実は昨日の夜、まあ、シルク・ド・ソレイユのショーを見たんだよね。そう、日本でも大好きで何回も見に行ったけど。でラスベガスって、まあ、でかいホテルがいっぱいあって、そのホテルごとにシルク・ド・ソレイユのショーが、まあ、固定で決まってて、で俺らが見たのは18歳以上しかまあ見れないっていう、まあ大人向けのシルク・ド・ソレイユで、ニューヨークニューヨークのホテルでやってるやつなんだけど、名前がねズーマニティってやつ。本当におすすめ。なんでかというと、おっぱいが見える。そう。まあシルク・ド・ソレイユっても本当にプロフェッショナルショーだから、でも本当に見ててねかっこよくて感動するショーだったよ、マジで。それ以外にもなんかショーいっぱいありすぎて、そう、マジシャンのショーとかコメディショーとか、もう本当にどこに行ってもまあエンターテインメントの街だからね。エンターテインメントの、まあ、ラスベガスはお金があれば何でもできる街みたいな。ラスベガスも終わりです。このビデオも終わりです。また次のビデオで会いましょう。これが面白かったと思ってる人はいいねボタン押してください。 See you in the next video。 バイバイ。そしてロサンゼルス来ました。はい、ここ見れないよね。ハリウッドサイン、これハリウッドやってきましたよ。こっちにビーチがあって、こっち側にもビーチがある。やばくね、これビーチだよ。